皆さんこんにちは、ブレインマジックの斉藤と小沢です。今日は以前にも紹介したリモートワークでのオービタル2の活用っていうのを今回も紹介していきたいと思います。で、今日は前回は Zoom で説明させてもらったんですけど、今回はマイクロソフトの Teams っていうウェブ会議ツールを使って紹介をしていければなと思っております。じゃあ早速行ってみましょう。はい、早速なんですが、こちらが Teams の画面になっておりまして、Teams にも、Zoom と同様しっかりショートカットキーが割り当ててあります。でまずお伝えしておかなければならないのが、 Teams 自体が、デスクトップアプリケーションとあとウェブアプリケーション2つありまして、それぞれでショートカットキーが割り振られてるんですが、デスクトップアプリでは、フルフルでショートカットキー割り当ててあるんですけれども、ウェブアプリの方は、まあ、数個ですね、デスクトップアプリにはあるけどウェブアプリじゃ使えないショートカットキーとかあったりするので、まあ、もしアプリケーション別で使う場合にはそこら辺は注意していただきたいなと思っております。では、Microsoft Teams に割り当てられてるショートカットキーを見ていきましょう。で、Teams に割り当てられているショートカットキーを確認する際は、Windows の場合だったらコントロールピリオド、Mac の場合だったらコマンドピリオドでショートカットキーを表示することができます。はい。で、こちらが、今出ているのがキーボードショートカットの一覧になります。結構いっぱいあるんですね。そう、結構いっぱいあるんですよ。うん、一般とかナビゲーション、メッセージング、会議通話、予定表といった形で、まあ、カテゴリー分けされててそれぞれに割り当ててありますと。ただ前回 Zoom の方だと、ショートカットキーがそれぞれカスタマイズできるっていう話だったんですけど、まあ、こちらの Teams の方はカスタマイズは特にはできなくて、それぞれ割り当てられてるデフォルトのショートカットキーを、まあ、使っていただくっていったような形になります。前回もそのなんだろうな、グローバル設定とかいろいろあったけれど、まあそこまで、まあ、アプリケーションとして使う分には、まあ、カスタマイズできなくてもさほど、まあ、影響はないのかなと思います。でまあこういった感じで、まあ、Teams を開くとか通話を開くとか、ここら辺かな、会議で使うところが多いかなと思うので、今回も、オービタル2の方で、Teams に対応するプロファイルを作ってきたんですが、基本的にはこの会議通話予定表、まあ、会議と通話っていうところをメインに組んできているので、まあ、そちらをちょっとお作の方でも読み込んでもらって一回つなげてみたいと思います。はい、はい、で、今 Teams をつなげました。今こういった画面なんですけど、早速じゃあ Orbital 2の方に、設定していったショートカットキーの方を紹介していければなと思ってます。ちょっと画面変わって、ちょっとこれか、はい。で簡単に説明すると、まあ Zoom の時とさほど変わりはなく、ジョイスティックモードで使ってもらって、上に倒すと、まあ、カメラの開始停止ができますよ、下に倒すとミュートアンミュートができますよ、で右に倒すとビデオがついてる場合に、ビデオを停止して、かつ、マイクアンミュートにしてくれますよっていうものが入ってます。まあ、ここは右のマクロを組んでるんですけれども、まあ、基本的に、入るときに、この会議ですね、 Teams の会議に入るときに、まあ、基本はカメラとかマイクをどうするかっていう選択肢が出てくるので、まあ、そこで選択してくれれば問題ないかなと思うんですけど、まあ、会議によってはこれをしなくちゃいけない場合もあると思うので、まあ、適宜使えてもらえたらなと思ってます。あとはジョイスティックの上部ですね、ダイヤル部分で右回転すると、画面の共有、で左回転は、その画面を共有した時に、まあ、フルサイズ出したりとかっていう全画面表示、あと最後ミーティングを切る、退出するっていったのがこのクリック部分になります。であとは、このフラットリング部分にも入っていて、Teams にも挙手をする、手を下げるっていったような、ショートカットがあるので、それが右側のボタンに入ってます。で下のボタンは、チャットですね。基本的に、まあ、URL だったりだとかファイルを共有する際に、まあ、チャットを出したりとか
しまったりとかっていうことができます。でそのチャットの中で、基本的にこの Web 会議ツールでのチャットって開業ができないことが多いんですけど、なので Zoom とかでチャットするとずっと文章が羅列されるって言ったら、確かに、うん、ただ Teams だと開業っていうのができるので、まあ、丸で切ってもらって、まあ、うまくなんだろうな、文章を読みやすいようにチャットの方でも気が使えるっていう感じになってます。はい。でこれを実際にやってみると、上に倒すとカメラが、今停止しているものが上に倒すとカメラがオンになります。でもう一回倒すと停止になります。で下に倒すとこのオーディオがミュートからアンミュートになります。アンミュートになって、もう一回やるとミュートになりますよと。で今、先ほど、まあ、マクロを組んだらって言ってたんですけど、まあ、ビデオが停止になっていて、ミュートになっている場合に、マクロを展開すると、まあ、カメラとミュートが、カメラが開始されてアンミュートになって、でその逆にアンミュートだったらミュートになって、カメラが開始されてたらカメラが停止になる。これは便利ですね、うん、っていうのが、まあ、同じように Teams でも使えますよと。であとはこういった形で挙手ができるようになってます。なのでここにも出てますね、黄色くなっていて、うん、で手が出ていて、もう一回押すと手を下げることができる。まあここで意見があるときとかに使えるかなと思います。はい。でここちょっと画面小さくしてもらうんですけど、この下を押すとここのチャットが反応して、この会議のチャットが作成されているので、このチャットを開くことができて、まあ、打ち込むことができると。でまあ先ほどの、まあ、左に、会議を入れてるんですけど、もし、まあ、ここに文章を打って会議をする場合は、もしかしたら、まあ、キーボードでやった方が早いかもしれません。まあ、そこは吉野に使ってもらえばいいかなと思っております。はい。で、ダイヤルの左回転をすると画面の共有。こういった形でコンテンツを共有っていうのが、画面共有になってます。で、ここで画面を選ぶのか、画面を選ぶのか、ウィンドウなのかっていうのを選択することができます。はい。で、今、こういった形で、オービタル2の方にプロファイルが入っております。ので、まあ、本当に先ほど言ったんですけど、まあ、会議とか通話メインで使ってもらえるプロファイルになっているかなと思います。で、まあ、前回も、Zoom の時に紹介させていただいたんですけれども、こちらの Teams でも、ホワイトボード機能が使えます。で、それに関しては、どこでホワイトボードを開始するかっていうと、先ほどの画面共有を開いてもらうと、ここにマイクロソフトホワイトボードっていうのがあるので、こちらを押していただいて、今こういう形ですね、ホワイトボードが立ち上がるので、こちらでいろいろ議事録であったりだとか、まあ、図解で説明したりっていうのが可能になります。はい。で、ホワイトボード機能で役に立つということで、今こういった形で使っている液晶タブレットだったり、ペンタブレットというものを使ってもらって、しっかりペンとしてこう使ってもらうことで線を書けるというところで、使ってもらうとより便利になるかなと思ってます。はい、はい、でこちらもここの設定、歯車のマークですね、押してもらうと、ここにピングでエクスポートっていうのがあるので、画像としてエクスポートもできるので、まあ一回書いたもの、図解で説明したもの残しておきたいなと思った場合は、こちらエクスポートしてもらって、後ほど共有していただいたりとかもできるかなと思ってます。で続けて説明しちゃうと、ここに他の参加者が編集できますっていうところ、これ今オンになっているので、自分以外の他に、この Teams 会議に参加している方に関してもしっかりと、こちらに編集を加えることができるので、まあ、同時編集も可能になっております。まあ、これを使っていただくことで、やっぱ、まあ、打ち合わせだったりだとか会議っていうのが、まあ、より便利、より効率的に行えるんじゃないかなと思います。はい、ということで、
まあ、Teams の活用法というところを説明してきましたが、まあ、他にも Web 会議ツール、前回 Zoom、 今回が Teams、 で次回は Google Meet に関しても、まあ、活用法を紹介できればなと思っております。まあ、どれ使っているか、まあ、会社によってたりとか、まあ、個人によって変わると思うので、まあ、吉野に使っていただければ嬉しいなと思います。でまた今回の簡単にですが、作成したプロファイルに関してもダウンロードできるようになっておりますので、使っていただけると良いかなと思います。はい、概要欄に、そうですね、概要欄の方下に載せてあるので適宜ダウンロードしていただければと思います。はい、ではまた今後もオービタル2を使用したリモートワークでの活用法といったところを紹介していければなと思っております。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。